冷房の使用など電力需要が増えています。政府は東京電力の管内で電力供給の余力、いわゆる予備率が 5% を下回る見通しだとして、東京電力の管内に初めて電力需給逼迫注意報を発令しました。暑さは明日も続き、電力需給は厳しい見込みとなっていることから、政府は明日も電力需給逼迫注意報を継続することを発表しました。さらに気温が上昇し、電力需要が増加したり、突発的な電源トラブルが生じたりすれば、電力需給逼迫警報を発令する可能性があるとしています。政府は明日も午後3時から6時まで、特に午後4時から5時の時間帯は電力需給が厳しいとして、熱中症に十分注意し、冷房などを適切に使用し